いいですか。はい。マンダリンチアーズさんと言いまして、愛媛マンダリンパイル、そういう地元の女の子たちにも球場を盛り上げていただこうということで、公募をしまして、マンダリンチアーズ、チアですね。で、あとマンダリンラブズっていう、広報活動とかそういうことをやってくれる女の子のグループで、あとマンダリンビアーズというですね、スタジアムでビールの売り子をしてくれる女の子とかを、こう地元の女の子たち、女子大学生の子たちとかですねから公募をして、皆さん球場を盛り上げようということで頑張ってくれてます。今日ね、新生チアーズがデビュー戦やったんですけれども、誰ですか雨女は。雨女手挙げてください。はい、ここにはいないということで、はい、いうことで、はい、すいません、インタビューさせてもらっていいですか。はい、はい、せっかくね準備してもらっとって残念なんですけれども、はい、今年は何名いてるんですか。そうですね、最大で20名ぐらいはいますね。ああ、そうなんですね。はい、全員女子。女子大生です。女子大、はい、女子大学生です。男子はいないですよね。いないですね。あ、そうです、はい、はい。そうですか。はい。今年はなんかなんていうんですか。ピョンって飛んだりとか。そうです。ね。はい。一緒にこのメンバーで、はい、やってくださるので、はい。ありがとうございます。これからもいろんな試合で、はい、球場を盛り上げてくれると思うんですけど、今日本当やったらね、ここにいっぱいお客さんがおって。皆さんがここでダンスをしてくれて、お客さんがおノリノリになってくれる予定やったんですけど、はい、そんなお客さんちょっと残念がってると思うんで、また球場に来てくださいということで、はい、チアーズの皆さんからメッセージをいただいていいですか。はい、はい、まだちょっと次の試合で皆さんにお会いすることを楽しみにしてます。 GO! マンダリンチアーズ、イエーイ。いいですか、はい、マンダリンビアーズの子たちも今日準備してくれとったんですよ。中止になってしまいました。めちゃめちゃビールね、はい、継ぐ予定やったのにね、残念ですね。そうですか、はい、皆さんは愛媛県ですよね。はい、大学生。大学生です。あ、そうなんですか、はい、はい、今日残念ですよね。ねえ、ただ今日たくさんお客さん来てくれる予定やったんですけど、ちょっとこんな天気で中止になってしまったんで、はい、また頑張りますということで、皆さんにメッセージいただいていいですか、ビアさんから。はい、今日は中止になって残念でしたが、また次の機会に頑張ろうと、みんなで力を合わせて頑張っていきましょう。はい、はい、頑張ります。また球場に来てください。はい、球場に来てください。来てください。お世話になります。ラブズさんは、球場ので、抽選会とか一緒に盛り上げてもらったり、球場のイベント一緒に盛り上げてもらったりとか、あと球場の外で、お客さんとコミュニケーションを取ってもらったりだとか、あとはね、いろんなところにこう情報を発信してもらって、マンダリンパイレーツをこう盛り上げてもらうっていうような役目になります。はい、ちょっとじゃあ、自己紹介。自己紹介、はい、私から、うん、はい、あーちゃんことななかです。よろしくお願いします。ねねです。よろしくお願いします。はい、ななかです。よろしくお願いいたします。ケンジニオこと藤永ケンジです。よろしくお願いします。はい、という感じでごめんなさい。ということで、ちょっとね、今日ね、初めてファンの方とね、触れ合ってもらって、たくさんのファンの方とコミュニケーション取ってもらう予定やったんですけど、ちょっとこんな天候で中止になってしまったんで、はい、見ていただいてるファンの方にラブズ頑張りますということで、ちょっとメッセージをいただいていいですか。はい、はいはい、では私が代表して、今日は試合がなくて残念でしたが、また試合があるときには選手や私たちにぜひ会いに来てください。待ってます。待ってます。本日のホーム開幕戦、残念ながら中止になってしまいましたので、これで次の試合がですね、4月12日の金曜日の宇和島市営丸山球場、18時プレーボール、VS 徳島戦ですね。こちらが、マンダリンパイレーツの今年のホーム開幕戦となります。そして、4月の30日、祝日の月曜日、これなんと平成最後の日なんです。平成最後の日にマンダリンパイレーツはですね、あちらの
ボッチャンスタジアムに、帰ってきます。でボッチャンスタジアムで、徳島イニゴソックスと18時から試合を行いますので、皆様平成最後の日はボッチャンスタジアムでマンダリンパイレーツの応援をよろしくお願いします。球場で待ってます。